孫悟の将らは右吉の呪術を破り、孫策の容体は解放に向かった。孫権らは安堵し、その後8年の間孫悟の地盤を固めていった。その中で孫権は劉表が領する夏侯を攻め、首相高祖を破る。一方北では袁紹を破った曹操がその勢力を急激に拡大。ついに孫悟と対すべく南進を開始した。これに対し孫悟では恭順派と高専派で意見が二分する。そこへ曹操に追われてきた劉備とその軍師諸葛亮が現れる。これを受け周瑜呂宿らは劉備と連合しての高専を主張。彼らの意気に孫権は強大なる曹操軍と戦うことを決意した。孫権は劉備と同盟し、赤壁に曹操の大船団を迎え撃つ。呂宿、郊外、関東、孫昌公らの闘士が今大河を熱く焦がす。さて、うまく動いてくれるでしょうかね。お前は彼らを買っているのだろう、ロシ君。ええ、まあ、諸葛亮の腹の底までは知れたものではありませんが。ならば、私も信じよう。劉備たちを買うお前を。しかし、東南の風を待って水上で駆けか、まさに健康に一滴だ。あ、周瑜、呂宿。ん？もう軍議終わったの？ねえ、劉備軍と軍議だったんでしょ？はい。ですが、向こうは軍師の諸葛亮だけでした。なんだ、劉玄徳様、どんな人かと楽しみにしてたのに。郊外、例の策採用する。辛い任になるが頼んだぞ。なんの、この老骨孫悟の未来に捧げましょうぞ。姫、姫には祈祷所へと行っていただきたい。祈祷を行う諸葛亮とその主君劉備殿、彼らと祭壇塔を守る任をお願いします。あ、うん、分かったわ、任せといて。俺はどうすればいいか。ああ、すまない、関東、お前は郊外を援護してくれ。うん、分かった。この一戦、孫悟の明日がかかっている。みな全身全霊をもって任に当たってくれ。先だって劉備と話す機会があった。あの男はいい、真偽を交わすに足る男だ。この先孫悟は天下を目指し戦いを続ける。だが劉備とは良い関係を保ちたいものだ。曹操め、大船団を率いて我らに対するとは、
よほど勢いづいていると見える。水上戦で我ら孫悟が遅れを取ろうものか。曹操の思い上がりを打ち砕いてくれる。指示をもらえないと思ったら、まさか存在を忘れられていたなんてな。あんまりだと思うんだがな。ケン兄様、最近練習といい感じなのよ。兄様があんなだからちょっともどかしいけど。いいなあ練習。私にもそういう人がいればいいのに。この季節、東南の風は確かに吹く。ただし、ごくわずかな間だけだ。諸葛亮め、それを祈祷で起こすなどと、大層な祭壇まで用意させて。これで風が吹けば、奴の神通力に見えよう。まったく、小賢しいことだ。郊外殿、こたびは大役とのこと、どうかご分を。大友、この戦の予定、わしに任せておけ。行くぞ、高校服、一世一代の大舞台よ。我らの治癒を束ね、曹操に打ち勝つ。皆、持てる力の全てを出して戦うのだ。曹操軍の戦乱が移動を始めました。こちらの本陣へ正面から向かってみます。この戦、家計をもって勝利をつかむ。策の準備が終わるまで全力で耐えるのだ。わしが任を果たさねば、長方に炎は立たん。この老骨の命、この度の大役に捧げるぞ。手ほどの戦、そうあるものではない。人として奮い立たずにはおれんな。したようだな。伝令、南からも曹操軍が襲来しました。ふん、核の指示も杞憂ではなさそうだ。怪しいところは徹底的に叩いていくぞ。まずい。曹操軍は我らの策を潰す気だ。家計に必要なものを壊させてはならん。よしくと姫は祈祷所で劉備たちの援護。関東は家計戦を失せよ。任せい。わしの船、曹操軍にまで触れさせんぞ。よし、これで南側の敵の攻め手は弱まるか。郊外、幕の方、そろそろじゃないのか。ここは片付いたし、家計戦のところに戻ろう。場所に船を浮かせておるか。雨では計戦が進むのが邪魔だろう。なら沈めてしまうしかない。おざけ、おい、あの高台に投石機を据える。
攻められるの。どれ。わしが一発ぶちかましてやるわ。形勢はわしらの策の要や。敵に奪われんやつが。刺してきてくれたか。世話をかけるな。良い働きだな。この調子で励んでくれ。援助は惜しまんぞ。
風だ。東南の風だ。郊外、関東、今が時である。心得た。さあ家計船に乗り込むぞ。調子で励んでくれ。援助は惜しまんぞ。郊外
やっぱり年は関係ないんだな。おめえら、ソソさんをいじめに来ただが、いつくらだとおいらがさせるぞ。炎を燃やし、勢いづいたか。だが、この程度で我が波動を阻めはせんぞ。おのれ孫悟明、この借り、いつか返させてもらうぞ。勝利だ。皆、大河に勝ち時を響かせるのだ。勝ちましたな。ああ。天下二分でしたな、周瑜殿の策は。そこにあの男たちをどう組み込まれます？お前ならばどうする、ロシ君？劉備は惜しいと思います。ですが諸葛亮、あの男は恐ろしい。諸葛亮、油断はできんな。奴の智謀、いずれ孫悟に仇なすやもしれん。まあ、そんな話、今のところはやめておきましょうか。うん。この勝利、我ら孫悟にとっても大きな一歩となったな。